食べとるわ。うん。うんやったら変なことなんか。おじいちゃん後で楽しむ話。写真見て楽しみたいよ。後で。どうだった？カメル？カメル？最近は。おじいちゃん食べなよ。お水あるからね。よかった。気に入ったみたいです。